住みたい。住みたいね。こんにちは、いちかスタイルです。今日は、私たちの忘年会旅行としてスノーピーク都城のコテージに今日から一泊します。イエイ初めてのスノーピークのコテージですね。ね、泊まりたいと思っていたのでね、楽しみだね。そうだね。やっぱまあできたばっかりだから綺麗だし、もちろん綺麗。住みたいよね。ね、第一印象ここに住みたいという感じなんですけどもね。まあこれからねこのコテージ、気になる方たくさんいらっしゃると思うので、私たちがなるべく詳しく、今からご紹介していきたいと思います。はい。早速ね、やっぱね気づいたところがあるんですけれども、持参すべきもの、あと、あったらいいなと思うもの、あと季節柄、これも必須だろうなというものまで詳しくご紹介いたしますので、はい、最後までご覧いただければいいなと思います。それでは本日もよろしくお願いいたします。では早速ルームツアーから始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい。はい、玄関入ったらすぐ左手、ウッドデッキ用の専用スリッパ4足ございました。私履いていたんですけどちょっと小さかったです、私には。はい、サイズ全部一緒かなとは思うんですけどね。はい、僕みたいなデカ足の方は、ちょっと小さかったです。はい。履けないこともなかったですけどね。はい。はい、一応こういうね気遣いしてありますね。今冬なので虫はいないと思うんですけども、夏はねこれ大活躍すると思います。虫多いんでね。はい、殺虫剤ございます。はい、ということで玄関入りましたら、早速この広大なリビングが広がっておりますね。LDK ですね。いいな、家具もいいな。めっちゃ住みたいわ。欲しい。カウンターキッチンございます。いいね、キッチンも広いね。広いね。ちょっとパソコンで、作業をしております。はい。いちかさんお仕事をしながら。すいません。はい。はい、リビングですね。もうソファーがですね、座り心地が良くてですね。いいな。ここでも寝れるよね。寝れるね。ね。さすがにスノーピーク製ではないんでしょうね。広いな。スノーピークが住宅関係に進出してきたらやばいね。ありえるよね。ありえるよね。DOD とかはねあるよね。確かね。そうだね。はい。キッチン行きますか。はい。はい。ではキッチンですね。キッチンも広いね。すごくシンプルでおしゃれですね。ファミリーでここでパーティーするのもいいね。いいね。絶対楽しさ。ね、毎晩パーティーだな。毎晩パーティー。
流し台が結構広めですね。広めだね。で、私食器洗剤とかスポンジとかないかもと思って持ってきたんですけど、ありました。ありますね。はい。まな板、包丁、水切りかごございます。はい。で、タオルとかないからね、持参してください。タオル類はご持参してください。一応ゴミ箱ありますけども、生ゴミとか缶のゴミとかそういうものをね入れるダストボックスはもともとここには置いてないので、見えるのが嫌だったら、自分たちのキャンプで使っている、トラッシュボックス、持ってくるなり、各自よろしくお願いします。お帰りの際はね、ゴミも捨てて帰れるので、そこら辺は安心ですね。キャンプと同じなので、その辺よろしくお願いします。続きましてこの真裏ですね。IH です。IH ですね。三つ口の IH があります。上にね換気扇もあります。これはもしかしてスノーピークのアルミコンテナじゃないでしょうか。そうですね。この中にキッチン関係の必要なものがあります。まず1個ずつ開けてください。で、長いカトラリーケースの中には、キッチンツールが入ってますね。ヘラ。うちにもあるやつ。ピッツ。木べらです。木べら。お玉。スノーピーク。しゃもじか。このスノーピークだね。小さい方のカトラリーケース。これうちにあるやつと一緒。うちにあるやつと一緒です。うちもカトラリーセット入れてますね。ここにはスプーンとフォークが4人分かな。4人分ですね。お箸はありませんので、そちらは準備してください。お箸は持参なんですね。セラカップとお皿かな。お皿ですね。チタンかな。チタンですね。やっぱり4人分ですね。4人分ですね。これお皿、ボウルね。うちと同じやつだ。ボウルとプレート。4人分ですね。これはなんていう？湯沸かしのねポットだね。ポット、お鍋。重厚感あります。重い。大きいお鍋と。これ取っ手ですね。それでお米も炊けるそうです。お米も炊ける。素晴らしい。でね、ここに宿泊の際に QR コードを渡されるので、ご飯炊く際は美味しいご飯の炊き方っていうのもネットで調べることができるそうです。親切だね。で、それぞれスタッキングが可能になっております。で、これか。これが一番上ですね。フライパン。素晴らしい。IH 専用の鍋でございます。キッチン道具はこれぐらいかな。もちろん冷蔵庫ございます。至って普通の冷蔵庫ですね。これ下が冷凍になってるね。氷の製氷機がございますね。なんかすごい小部屋がいっぱい。そうなんだ。珍しい。なんか冷たいぞ割と。そっか。上が冷蔵かな。冷蔵だね。お隣です。ここになんかいろいろ寝具が。じゃあこれもスタッフ専用のところで使うところかな。開けなくても結構です。寝具が。掃除道具だ。掃除道具とね。スタッフ用かなと。ではこちらの扉。洗面とお手洗いですね。お手洗いでしたか。お手洗いです。近づいたら勝手に開くのよね。そうですね。全自動です。全自動です。ちなみにこちらもねスリッパがないので気になる方は本当だ、スリッパない。ご持参いただければ。今冬なのでね、ちょっとね足元冷えますね。でこちらタオル掛けあるんですけどやっぱりタオルはないのでタオルもご持参ください。と石鹸もないのでねハンドソープもご持参ください。給湯器ございますね。お湯で洗うことできます。42度。では2階に行ってみましょう。まず左行ってみましょうか。洗面ですね。広い洗面ですね。ドライヤーはあります。パナソニックです。ハンドソープ無添加。これスノーピークのショップで売ってたやつだね。ありがたい。下はないけど上はあるんだね。そうみたいだね。なるほど。これはありがたい。とゴミ箱もありまして。ゴミ箱です。
タオルはないので、はい、持参だね。持参ですね。はい。はい。こっちがトイレかな。あ、2階にもトイレがありますね。はい。はい。下ほどね、大きくはないですけれども、あります。はい。はい。こちら脱衣室ですね。はい。あ、これ足拭きマットあるね。これね、キャンプ場の足拭きマットと一緒です。ああ、一緒だね。そうだね。はい。タオル掛けあります。はい。もう体拭くタオルももちろんありませんので、ご自身ください。浴室。お、広いな。洗い場広いね。広いですね。広いですね。いいですね。外も景色も良くて。ここはね、川が見えるので。川見えるね。川ビューです。はい、オーバーヘッドシャワーです。あ、いいね。はい、広いですね。いいね。はい。鏡も大きいね。大きいね。本当だ。一面鏡だね。はい、続きまして。はい。では階段上がって右手ですね。はい。寝室です。階段上がってここにベッドがシングルベッドが2台ですね。おお、いいね。こちらの窓からスノーピークのね、ショップが見える。ショップ側の駐車場。向こうの駐車場からこの布団が見えてましたね。そうだね。お隣はね、2番です。向こうから1、2番ですね。こちら3番です。エアコンも完備です。調光できるライトかな。これか。調光できるでしょ。これで調光できます。はい。ありがとう。はい。続きまして。こちらがメインのお部屋になっております。あ、こっちの方が広いんだね。そうです。はい。うちもシングルベッドが2台ですね。で、ここね、旅館の披露宴みたいなテーブルと椅子がありまして、すごい景色がいいね。景色がいいね。で、今の時期紅葉が見れてね、素晴らしい。こんな景色見ながら毎日過ごせたらいいな。いいね。朝起きたらこの景色です。ここでコーヒー飲みたい。いいね。素敵ね。ああ、すごくいいな。朝ここでパンとコーヒーもいいね。ね、ここがいいかもしれないな。外寒そうやし。じゃあここで食べましょうか。本当いい。これ回るからすごくいい。すごいいい。いいね。これはお子さんは遊べるね。さあ下行くよ。はい。はい。じゃあ下降りましょうか。はい。じゃあ下行きましょう。はい。気をつけてね。はい。バー。遊べるね。遊べるね。ね。はい。冬はね、空気がとても乾燥しますので、もし気になる方いらっしゃったら加湿器を持ってきた方がいいですね。はい。うちシャープのプラズマクラスターといってね、こんな大きいの家にあるんですけど、ちょっとそれ大きくて重たいんでね、今日は持ってきませんでした。代わりにこのコンパクトな加湿器持ってきましたね。はい。寝る時は足りないよね。なんかね。全然足らないんですけど。全然足らないね。寝る時は寝室に持って行った方がいいね。そうだね。はい。ということです。加湿器もあるといいですね。はい。もうスリッパと加湿器。そうですね。はい。では今見えているデッキの方に行きましょうか。ウッドデッキがまた広いんですよ。はい。このコテージのね、なんといっても最大の売りなんじゃないでしょうか。この広大なウッドデッキ。ここリビングともくっついてるんで、ここまでリビングみたいな感じだね。そしてタープ、常設タープございます。スノーピークのタープですね。焚き火ができるタープです。そうだね。焚き火台 L ですね。 L ですね。これも常設、ちゃんとバーベキュー用の網もございまして、テーブルもございます。はい。なんだっけ、ジカロテーブルだっけ。そうだね。ジカロテーブルございまして、拡張テーブルもついてます。はい。椅子がねあるんですけど、夜から朝にかけて結露するので、使い終わったら室内に入れてくださいとのことです。今はねまだ出てないです。スノーピークのね椅子が4脚あります。あ、いいね。
こうやって2枚重ねになってるんだね。ね、これがスノーピークのそうだね。タープなんだね。ね、すごい日差しも防げるし。ここでね、景色見ながらね、バーベキューと焚き火が可能になっております。後で焚き火やってみましょうね。はい、やりましょう。川のせせらぎがなんとも癒されますね。なんかここでね、お肉とか野菜とか焼いてやろうかなと思ったんだけど、寒いのでちょっとね今日はね中でやります。私たち寒さ苦手なキャンパーなんでね。はい。まあ焚き火して、室内から焚き火を見るのもいいかもしれない。あ、それいいね。ね。そうだね。室内からも見れるしね。はい、ということで中に入ります。寒いです。寒いです。入ります。こちらは各コテージごとについている水道とバケツなんですけれども、キャンプ場でも同じような要領でお水を張って、炭と薪と完全に消してから処分するという形を行っております。はい、こちらも宿泊の時に受付でご説明されるので、そちらもよろしくお願いいたします。はい、中入ろう。寒いよ。入りましょう。はい、12月やっぱり寒いね。そうだね。それではここで持ち物のおさらいをしたいと思います。コテージに常備常設されているもの、各自持参すべきもの、季節に応じてあると安心なものを室内室外と分けてご紹介いたします。まずは室内の常備常設されているものからご紹介いたします。お鍋、フライパン、ライスクッカーがスタッキングされております。ホームページにはパンクッカーと記載されているのですが、それは何なのか確認できていないので、もしコテージに宿泊した際にパンクッカーを見つけたらぜひコメントで教えていただきたいです。そしてケトル、しゃもじ、お玉、木べら、ダーナー、ピッツ、これである程度の調理が可能ですが、不足の調理器具はご持参ください。そしてスプーン、フォーク、シェラカップ、ボウル、プレート、これらは4脚分しかないので、4人以上の宿泊の際は足りない分はご持参ください。食器用洗剤とスポンジはあります。中身は多分ですけど、スノーピークのショップで販売されている無添加の洗剤ではないかなと思われます。違ったらごめんなさい。そしてまな板、包丁、ダスター、水切りかごはあります。ダスターは100均にもある紙の使い捨てダスターが2枚ほどありました。ですがテーブルに1枚、食器を拭くように1枚だけでは足りなかったので、私たちはキャンプでいつも使用している使い捨てダスターを足しました。ハンドソープは2階の洗面に1つあります。スノーピークのショップで販売されている無添加のソープでした。ドライヤーが1つあります。そして足拭きマットもありました。キャンプ場に常設されているものと同じマットです。続きまして、室内にないもの、ご持参すべきものをご紹介いたします。お箸はありません。先ほどスプーン、フォークは4脚分あると言いましたが、小さいスプーンやフォーク、ステーキナイフはございません。当日のメニューによって必要なカトラリーをご持参ください。そして湯飲みやマグカップ、グラスもございません。シェラカップは4脚分あるのですが、コーヒーやジュース、お酒などをシェラカップで飲むのはちょっとねという方はぜひご持参ください。先ほど紙の使い捨てダスターが2枚あると言いましたが、これでは足りないという方はダスターや布巾をご持参ください。そしてタオル一式、ここはホテルではありませんので、それらは常備しておりません。キッチンやトイレのお手拭き、お風呂のバスタオル、フェイスタオルは必ずご持参ください。シャンプー、コンディショナー、ボディーソープ、歯ブラシ、化粧水等のアメニティは一切ございません。ハンドソープは2階の洗面にしかありませんので、2階から持って降りるかご持参ください。そしてハンガーやクローゼットなどはございません。特に冬、
分厚い上着の置き場に困るかと思いますが、私たちは結局ソファーに置いたり、荷物も床に平置き状態でした。たとえハンガーを持ってきたとしても、果たしてあの空間にかけられる場所はあったかなと記憶をたどっています。続きまして、室外の常備・常設されているものをご紹介いたします。まずは焚き火台。焚き火台を囲む自家炉テーブル、拡張テーブルがございます。4人でバーベキューを囲むには十分のスペースかと思われますが、足りないようでしたら各自ご持参ください。焼き網もありますので、ご準備する必要はありません。タープも常設されております。難燃加工素材が内側に貼られておりますので、焚き火台もバーベキューも問題なく行えますのでご安心ください。ローチェアは4脚分ございますので、足りない人数分は各自ご準備ください。キャンプ道具一式レンタルも可能ですので、お持ちでない方はぜひスノーピークのレセプションでお尋ねください。焚き火に必要な火ばさみやグローブもございます。焚き火やバーベキューを楽しんだ後の片付けに消火用のバケツと水道をご利用ください。使用方法や注意点などはスタッフから教えていただけます。続きまして、室外に常備・常設していないものをご紹介いたします。ランタンなどのキャンプの雰囲気を醸す照明は一切ありません。デッキな照明で足りるほど明るいかとは思いますが、ランタンが一つあると場が華やぐので、キャンプ用にお持ちでしたらご持参をおすすめいたします。デッキ用のサンダルが4脚分ございますが、主に男性には小さくて履けないかもしれません。ご自分の靴で事足りますが、必要であればご持参ください。ちなみに冬の室外ではサンダルは寒いです。薪や炭はご持参ください。ですが、忘れてしまった場合でもショップにございますのでご安心ください。着火剤やライターも常備されておりませんが、ショップにて販売されておりますので、焚き火やバーベキュー関係一式忘れても問題はありません。続きまして、あると安心なものをご紹介いたします。まずは膝掛けですが、こちらはエアコン対策におすすめです。冬のエアコンは上の空間は暖かいのに足元は寒い。夏は男性は暑がりだけど女性には冷えすぎてつらいなんてことあると思いますが、この日も足元だけが寒かったです。焚き火中も火の粉が舞って服に穴が開いたなんてこともあるので、1枚あると何かと便利です。そしてスリッパです。エアコンでは温まらない足元はスリッパがなくて余計冷えました。夏も冬もご自分用のスリッパをご持参することをお勧めいたします。そして加湿器。常に稼働している暖房、空気はカラカラです。私は気管支が弱いので加湿は常時必須なのですが、必要な方は小さいものでもお持ちいただくと少しは違うかと思います。そして布巾。先ほども言いましたが、紙の使い捨てダスターが2枚しかないので、布巾もしくはキッチンペーパーがあると調理・片付けに便利なのでご持参をお勧めいたします。おさらいはこれで以上です。本日スノーピーク都城のコテージをご紹介している我らは、主に九州のキャンプ場や温泉旅行、観光をしている夫婦です。チャンネルは2つ運営しております。私たちの動画が気に入っていただけたらチャンネル登録お願いいたします。それでは本編に戻ります。今日は穏やかです。焚き火日和ですね。あ、そうだね、はい。ということで今日はこのスノーピーク都城コテージ1泊、よろしくお願いいたします。早速やりましょう。やりますか。はい、キャンプ道具持ってきました。これをつけるんだ。イルミネーション大事。イルミネーション。
イルミネーション。つけときます。ありがとう。キャンプ気分を味わいましょう。そうだね。タオル持ってきた。ありがとう。久しぶりの IH だね。そうだね。前住んでたところ IH だった。IH だったね。今日のメニューは焼肉です。はい、焼肉です。鶏刺しも買ってきたね。ね。来る途中にね、都城の道の駅に来るでね。ね。食材を買ってきました。豪華パンケーキ。美味しそうですな。これまたでいただこう。食後の楽しみ。サンタさんいるんだよ。あ、本当だ。サンタさんなのか小人なのかちょっとわかんないんです。ノコギリ持ってる。物騒やな。木こりさんやね。あ、木こりか。物騒やねって。殺人鬼じゃないよ。キッチンの横にスノーピークのね、ウッドデッキ用のチェアが4脚置いてあります。そうだね。はい、お酒を冷蔵庫に移します。はい。はい。鶏刺し。鶏刺し移す。おお。私が食べたかったやつです。島町。国産牛島町。はい。もつ好きだもんね。大好き。そして焼肉セット、牛、豚、鶏。お、フルコース。はい、宮崎牛と宮崎ブランドポークと知らない鶏です。鶏です。はい、美味しそうです。はい。おお、すごいね。宮崎牛、贅沢です。これは肉ポンポ。肉ポンポじゃないですか。どれかね、肉ポンポつけようかと思っているんだけども。肉ポンポになっちゃったな。正解は肉本舗です。これ美味しいんだよね。そうそうそう、美味しいの、おすすめです。どれつけますか。牛はシンプルになんか堀西とか。そうね。何がいい？鶏？鶏かな。鶏っぽいよね。鶏肉を肉本肉ポンポにつけます。あれいつのキャンプだった？買ってよかったギア。買ってよかったギアで爆誕したんだね。肉ポンポ。はい、ポンポポンポ。かけときますね。うまそう。つけだれ。つけだれ。よし。おお、いい音。宮崎牛。ね。はい、それでは地下スタイルの忘年会スタートします。はい。今年1年お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、乾杯。乾杯。アフターアフターアワーズ。いいね。いただきます。はい。やっぱ黒瀬かな。そうだね。宮崎牛。いただきます。うま。最高。鶏刺し食べてみよう。私も食べたい。これだけ。そうです。鶏のたたき。鶏のたたきベース。なんかボソボソしたのしかないみたいな。玉ねぎも一緒にね。そうだね。いただきます。美味しい。どれどれ。うまうま。
美味しいじゃん。ああ、うまいな。うんうん。ああ、いいね、コテージ。コテージ快適だね。本当だってテント張らなくていいし、撤収もしなくていいよ。楽ちんね。ね。寒くなければね、焚き火台のところでね、そうそうそう。バーベキューもいいとは思うけど。うんうん。うちらね、貧弱キャンパーなんで、ね、快適さを選ぶというね。うん。まあせっかくのコテージだからね。うん。コテージの中も満喫しなきゃということで。いや本当、気温も快適だし。快適だね。何し布団があるし。お布団で寝れるね。ベッドで寝れる嬉しさ。そうそう。まあ本当キャンプって過酷なんだよな。今夏もそうだし冬もそうだし、なんでしてるんやろうね。本当に。加湿器の煙がすごいことになってるよ。まあどれぐらいあった方がね、それでも結構湿度カラカラなんだよね。そうそう。これでもね50しかないんだよ。こんな加湿器のそばにある。追いつかないよね。追いつかない。なかなかね。喘息なんで、湿度がないと辛いね。お風呂の中が一番快適なんです。そうだね。確かにね。そう、お風呂の中にいると発散がちょっと収まるんです。サウナいいかもしれないね。もしかしたら。そうだね。どうなんだろうね。わかんない。あ、これも丸い巣じゃん。あ、いいこれ。うちら最近ほらキャンプ用に丸い巣買ったんじゃん。思いのほかいいんだよね。やっぱ回るといいよね。回れるじゃんこうやってさ。回る必要。回りたくなったら回れるじゃんいつでも。回りたくなる感情。感情。ないたまに。あるけども。いただきます。いただきます。あ、今日もうま。合う。ただ焼いてるだけなんですけどね。一番うまいよ。まあね、素材の味だよね。シンプルイズベスト。確かに。壁が白いからプロジェクター持ってくれば壁に映せるね。そうだね。でテレビ置いてないので、もしテレビ見たい方がいたら、テレビをご持参ください。引っ越しですかって言われるよ。だね。肉本舗うまっ。庭にさ、というかデッキになんか焚き火ができるスペースがあるお家っていいね。最高だね。キャンプ行かなくなるよねそれね。確かに。あ、でもさ、やっぱり景色かな。違う景色でキャンプしたいってなるかな。まあそうなるけどね。だよね。火ばさみ貸して。火ばさみ。ちょっとね、かわいそうな子を見つけちゃって。松ぼっくり。ずっとね、火のそばにいるのに全然燃えてないの。燃えてないんだ。そう、この子が燃えたがってた。燃えたがってた。ほら来た。ずっと待ってた。待ってたんだ。そこでずっと待機してた。ここぞとばかりに燃えている。今日は風がないからいいな。ああ、本当だね。焚き火日和だわ。あったかいね。そしてあったかいね。
ああ、今年ももうすぐ終わるね。終わるね。今年はいっぱいキャンプしたな。うん、特に夏。今年はすごいキャンプした。夏キャンプ。しかも夏、ね、毎週のようにキャンプしてて、毎週のようにキャンプしてたね。なんか果敢にチャレンジしてたね。夏チャレンジ。そうだったね。なのに秋キャンプとか通り越しちゃっても、もう12月だし、秋キャンプした覚えがないぞ。した覚えがない、記憶ない。もうだって夏が終わったら冬が来てたね、気づいたら。そう、どういうこと？ねえ、まあ今が秋といえば秋なのかな、この紅葉が見れるから、まあちょうどいい寒さかな、今のとこね。今のとこね。年を越すとね、急激にまた寒くなるの。そうだね。来年元旦からキャンプだよ。青島だからさ、青島神宮に初詣行く。青島神社ね。あ、そうか、青島神社か。あ、初詣行こうか。初詣行こうか。美味しい。乾杯。やっぱ火って落ち着くよね。落ち着くね。やっぱ癒されるっていうのあるな。あるね。特に冬、この寒い時。ねえ。まだまだ時間が。そうだね。7時前でしょ、まだ。暗いけどまだ早いんだよね。そう。夏だったら今も明るいんだよね。そうだね。いや、コテージ泊いいな。いいよね。楽でいいな。乾杯。シフォンケーキだこれ。ね、シフォンケーキだ。パンケーキってことね。お風呂入る。ではお風呂を入れたいと思います。あれ、今運転されてない？されてるよ。これね、ついてるよ。あ、ついてんだ。ついてる。お湯張りをします。はい。お風呂の線路締め忘れに注意してください。閉めてあります。追い出しもできる。もちろん。
美味しい。美味しい。食べよう。いただきます。いただきます。じゃあほうれん草からいこう。そうだね。うまいな、このパン屋さんのパンは。同じところに来るみんな。ね。家族だ。団体で行動する。ね。おはようございます。おはようございます。はい、ということで、スノーピーク都城のコテージに一泊してみました。はい。いちかさん、感想はいかがでしょうか。テント泊とはまた違う、なんか快適さがありまして、で、高気密、高断熱そうだね。なので、やっぱり暖かいのと、あと外のね騒音が、かなり遮断されるので、夜は本当にぐっすり眠れました。川の音が聞こえなかったね。そうだね。布団もね、ダウンでふかふかで。そうだったね。暖かかったね。夢を見ました。そうそう、自宅かと思って。爆睡でしたね。爆睡。はい。じゃあ私の感想としてはですね、まず一言で言うと、ここに住みたいということでね。本当にもう自然豊かでね、眺めも良くて、本当癒されますね。癒される。でね、ここね東向いてるので、すごいもう朝日を浴びてね、朝食をいただけるということが本当貴重な体験でね、我々ちょっと街中に住んでても日が当たらないところでね、そうなんです。マンションに囲まれているので、そうなんですよね。もう本当に居心地よくて、もう新築の家にね住んでるかのような。そうそう、お風呂とかもね、なんか引っ越ししたてのお風呂に入ってるみたいな感覚。よそんちにこう邪魔になったような感覚もありますし、キッチンもねアイランドキッチンなので、対面でね料理をね作りながらそのまんまお酒飲んで、出来たてをそのまま立ちながらつまんで食べるみたいなね感じだったんですけど、この辺もねちょっとうちと違うんでね、なんか非日常感を味わえて、なんかすごくいい体験ができました。はい、じゃあそれでは気になる点ありました？そうですね、気にしなければ全然気にならない点ですけども、冬はねやっぱり上着とかね、今日はダウンを着込んできてるんですけど、ハンガーどっかに持ってきたらかけれるかなとは思うんですけど、かけるところがない。ちょっとないかな。てっきりねその黒いね冷蔵庫にある隣がもしかしたらクローゼットかなと思ったんだけど、いろいろ掃除道具とかそういう備品とかそういうものでした。一部でいいからそのクローゼット開けといていただければね、ハンガーは持参でも構わないので。なんかこの辺にね、なんかこう木のなんかこう引っ掛けるやつあるじゃないですか。ああいうのがあったらいいななんて思ったりもしましたけど、カバン類もちょっと床に置きっぱなしなんで、ちょっとした台とかもあったらいいなとは思いましたけど。気にならない点でした。気にしなければね、床置きで本当に至れり尽くせりでね、いいコテージでした。はい。いちかさんなんか使いましたか？はい、私の気になったところはやはりその乾燥しているところですね。そうやっぱりそうなんだね。やっぱり暖房器具がエアコンしかないんですよ。なのでどうしてもね、この季節カラッカラの上にまたさらにカラッカラになるので、なんか喘息持ちとか関係なくとにかくもうみんな
共通に喉に悪い、ですね、うん冬は加湿器持参でということで、そうですね、必須アイテムとしておすすめしますね。できればね、気化式じゃなくて、ちゃんと蒸気として出るものの方がいいと思う。目に見える形でね、そう、私も上からもうブシャブシャ浴びまくって寝てる間もね、そう上から浴びまくってびしょびしょならない程度に浴びまくって、浴びまくって、あとね、スリッパ欲しいですね。ああ、そうだよね、スリッパ欲しいところでしたね。これ過ごしててね、やっぱ足元がね、スースースー寒かったね、足元がね。スースースーなんでね、で特にね一番欲しいなと思った瞬間がお風呂から出た後、ポカポカで出たのに、洗面に立った瞬間にもう足冷たいんで、やっぱね持参した方がいいかもしれないです。そうですね、トイレもねスリッパないのでね、ないし、気になる方はスリッパ持参で。はい。はい。とね、僕ね個人的に気になったのが、その IH の音がちょっとねうるさかったなっていうのはあるのかな。まあしょうがないね。しょうがないね、こればっかりはまあね、多分安全面をね考えてガスじゃなくてね、IH にしてるんでしょうけど、そこら辺がちょっと気になった点ですね。まあ使い慣れてる方は全然問題ないんでしょうけどね。そうですね。まあなんか懐かしい音だなっていうところは昔使ってたからね、あります。はい。まあそのぐらいかな。好みの問題ということで。このねウッドデッキからリビング、バリアフリーになってるので、フラットでね、だからねここ全開放すると外もリビングでね、ですね。いい季節だったら外でねバーベキューしたりできるのでね。昨日ちょっと寒かったんで、うち寒さに弱いキャンパーなんでね、中でバーベキューいただきましたけど。はいはい、ということで、はい、まあ本当すごくおすすめのコテージなんでね。そうですね。金額もね、ハイシーズンを除けば、まあそこそこ低価格で泊まれるんじゃないかなと思います。こんだけのその装備とかね、設備で値段だったら本当。私たちね、クリスマスのね1週前の今日21日なんですけどもね。一番ね安い価格でね泊まれたので、12月なので2万8000円で宿泊できたので、かなりお値打ちでしたね。ぜひスノーピークコテージチェックしてみてください。それではキャンプ動画、車中泊動画たくさん上げてますので、遡って見ていただけるとありがたいです。ギア紹介などもやってます。この動画が参考になりましたら高評価、コメントいただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。いちかスタイルでした。ペコリー。いや帰るのやだ。帰りたくない。帰りたくない。ここに住む。住むんだ。バイバイ。また来週。